こんにちは、ひろやすです、今回はステアリングダンパーを取り付けての感想です。先日ですね、4リットルタンクをつけた中華モンキーに、ステアリングダンパーを取り付けまして、ちょっとね、やってみたかったタンクとステムの間に、つけるっていうね、そういうマウントで、ステアリングダンパーを取り付けを行ってみたんですけども、まあそれでね、ちょっとテスト走行をしてきました。ただね、ちょっとテスト走行してきた日が、あいにくの、雨だったんでね、ちょっとこんな感じになってて、画面のとこもね、カメラのとこに水滴がついてたりとかして、ちょっと見にくくなってるんですけど、まあまあちょっと街を流してる、感じをちょっと味わっていただけたらなと思います。ですね、この後ね、動画の中でもちょっと語ってるんですけども、率直な感想、ちょっとね、ゴリラでつけてた時と同じようなマウントにしてるんですけども、ダンパーの効きがね、今最弱にしてるんですけど、結構効いてます。結構効いててね、逆にハンドルがね、ダンパーが効きすぎてね、フラフラーってしてるような感じになってます。ではちょっと一回聞いてみてください。ステアリングダンパーつけてみたちょっと感想なんですけど、思ったよりフラフラしてます。同じようにステアリングダンパーつけてるゴリラの方が多分ダンパー自体がへたってるんだと思うんですけど、今同じ最弱にしてるんですけどね、ちょっとね、このモンキーの方がダンパーの効きが良くて、あとフレームの長さとかも多分関係してるんだと思うんですけど、ゴリラの方は割と安定感があるんですよね。なんか無理やりダンパーでやっぱり抑え込んでる感っていうのが出て、今までね、フラットしてたところをハンドルで無理やり乗ってたんだと思うんですけど、その分ダンパーでね、なんかクイック感がなくなったのはいいんですけど、ふわーふわーっとハンドルがしてるような、そんな感じです。あとはダンパーのね、ステーなんですけどね、機能としてはちゃんと動いてるんでいいんですけど、ただね、やっぱここのところ、このあたりのハンドルのね、このあたりっていうのが、ちょっと見た目的にどうかなと思うんでね、フォークからね、ステー伸ばして、
やりたいなと思ってるんですけど、ちょっとねいい感じの長さのステーがねやっぱりブラケットが売ってなくて、だからちょっと今考えてます。できたらねちょっと奥の方からブラケットを出してステーをちょっと変えようかなと思ってます。今日ちょっと雨の中の中華門機で走ってるんですけど、エアクリのあたりがね、雨どいでエアクリボックス化してるんで、まあ、これぐらいだったらね、そんなに問題ないです、まあ、これでね1時間も2時間も走ったら結構きついと思うけど、ちょっと走るぐらいだったら全然大丈夫です。多分剥き出しとかパワーフィルターとかね、パンネルよりはマシですね。ちょっと今日はね、雨がもうちょっと遅い時間に降ってくれたら、一軒食べに行きたかったお店があるんですけど、まあ仕方ないですね。まあ、ちょっとまたの機会に行ってみようかと思います。軽トラが急に止まってちょっとびっくりしたけど、後ろの荷台のカバーがね、なんか紐がゴム紐がちゃんと締まってなかったみたいで、多分それ気がついて外し直そうとしてるのかな。あとキャブのセッティングなんですけど、今ねこれ冬にセッティング出して、スローが55で、上が150相当っていうメインジェットをつけてるんですけど、で B2 のノズル、まあ、これでねずっと乗ってます。もうこの春、でちょっと梅雨になって、全然ねそこから設定変えてないで乗ってます。まあ、上がねちょっと逆にまだ足りないぐらいなんでね、本当は B3 とかがね欲しいんですけど、なかなか B3 のノズルが手に入らなくて、てかまあもしかしたら今見たら注文あるのかもしれないんですけど、なかなかね品切れになってることが多かったんで、まあずっと B2 を使ってます。まあまあ正直なところね、もうこの B2 で良しとしようかなっていうような感じですね。もうこの中華モンキー自体が単速エンジンで組んでもらってるんで、そんなにねなんか飛ばして乗るような車両でもないんですよ。ゴリラの方が4速あるんで、あっちの方がね、正直速くて乗りやすいっちゃ乗りやすいんですけど、こっちはね性格上この遠心クラッチでね気軽に乗れるっていうのと、街中でこんな壊すもんじゃないし、あとはこの5センチロングっていうのもあって、
これ以上ね、なんかね、過激な感じになるのも、まあ、どうかっていう感じになってきたんで、まあまあ、これでよしとしようと思ってます。全然もう、セッティングはもうこれでありかなと思ってます。はい、ということで、ステアリングダンパーつけて、テスト走行してきました。ちなみにね、フェンダーの方もね、純正の方に戻しました。実際のね、動きがね、止まってるときこんな感じです。今これで最弱にしてます。まあ、新品なんでね、結構ね、これでもね、効いてる感じがします。ちなみにね、ゴリラの方はどんな感じかっていうのもちょっと見てみたいと思います。ちゃんとね、ハンドロックも効きます。ゴリラの方がね、ハンドロックちょっと外して、まあゴリラの方もね、強度の調整は効くんですけど、それでもね、まだこっちの方が少し、弱い、最弱にした時もっと弱いような感じがしました。まあちょっとね、ステアリングダンパー自体の、ダンパー自体の、強度の違いっていうのがあるのかなっていうのが分かりました。はい、では、今回は、ステアリングダンパーを取り付けてみまして、その、感想の動画になります。この動画が良ければチャンネル登録と高評価よろしくお願いします。